はい、まさきこワインです。本日は、演歌バージョンパート3、好評につき証拠にもなく撮ってみよう。でもこれ演歌じゃないか。うん、演歌じゃない演歌じゃなくて、2人で歌える歌があまりにも少なくてそう、これぐらいしかないかなって感じで、まあ、でも元気が出る曲にしてみました。うん、元気が出るかどうかちょっとよくわからないでもいい曲です。で、飲むワインは、私はエリック・ロデズというシャンパーニュのグランクリューアンボネー村の村長さんをしている本当にいい生産者、もともとクルックの醸造長をしていた人なんですけど、彼が作るブランドノワール、ピノノワール 100% でも濃すぎずに、すごくパワーがありながらもミネラルが綺麗でエレガントで、私は大好きなシャンパーニュをほぼもう飲んでます。美味しかった ね、なんかね。で、母が飲むワインはこちら、うん、シューベルトです。飲んでますニュージーランドのワイララパで作られている、エレガントだけどフルーツ味があって美しい、うん、でもね、なんか本当にあのエレガント、うんうん、香りがすごく豊かで、ピノワール好きな人にシューベルト嫌いな人少ないんじゃないかなって思うぐらい、すごくうちでもリピート率の高い。ニューワールドにありがちな色の濃さがないの、ほら見て、すごく透明感があって、うん、も私も実は結構今日久々に飲んだけどすごく美味しかった、うん、ちょっとびっくりしました。私は毎年飲んでるけど、毎年どんどん良くなっていく感じ、うん、ということで、うん、お気に入りのシャンパンとピノノワールを飲みながら歌う曲は今日は何ですか。ね、坂本九の上を向いて歩こう。まあ、そのぐらいしか共通してる曲がなかったのですいません。でもまあ元気よく歌いましょう。うん、はい、そうだね。こっから、もうこのままどっから、こっからです、こっから、うん、はい、せーの、上を向いて、いきなり聞いたかくない、それ無理無理、歩こう、涙がこぼれないよ、キー下げる、思い出す春の日、一人ぼっちの夜、あ、下げよう下げよう、上を向いて、下がってないってそうか、歩こう、にじんだ星を数えて思い出す夏の日、一人ぼっちの夜、幸せは雲の上に、幸せは空の上に、上を向いて歩こう、涙がこぼれないように、泣きながら歩く、一人ぼっちの夜でした難しいね、難しい難しいはい、でも坂本九はこれ1961年の曲って書いてた、うん、すごい昔ですね、うん、坂本九ってさ、ワインがすごく好きで、そうそうそう、あの何、勝沼のシャトー勝沼、うん、シャトー勝沼、トリービラ今村の専用のセラーがあって、セラーがあって、今まだ坂本九さんが買ったワインがいっぱい並んでるんだよね、うん、うん、ってことでした。はい、まあいろいろありますけど、上を向いて歩いていきます。酒屋潰れそうですけど頑張りますワイン買ってください、ワイン買ってくださいさよなら。